高松駅です。ドアが閉まります。大変お待たせをいたしました。今日も JR 首都高をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は特急私鉄104号高松駅です。これから先止まります駅と到着時刻、車のご案内をいたします。